コハクチョウは、長江カモモクカモカハクチョウ族に分類される鳥類。ユーラシア大陸北部で繁殖し、冬季になると、ヨーロッパ、カスピ海周辺か、大韓民国、中華人民共和国に先部、日本などへ南下し越冬する。アメリカ合衆国、カナダ、メキシコ北部首相名コロンビウネスは、コロンビアのノイで、元アシュの越冬地の一つであるコロンビア側に、由来する。 アラスカ州やハドソン湾などで繁殖し、冬季になるとカリフォルニア半島やチェサピーク湾などへ南下し越冬する。全長115から150センチメートル。翼海長180から225センチメートル。俗内では、頸部が太短い。全身の羽衣は白い。くちばしの先端が丸みを帯びているか、または角張って突出せず、色彩は黒い。尾光は、 くちばしの中央部より、やや先端よりに開口する。器官が長く紐状。甲子の色彩は黒い。幼鳥は、全身の歯衣が泡バ褐色。翼鳥オス51.5から53.5センチメートル。メス47.5から52.5センチメートル。上、くちばし基部から鼻孔にかけて黄色い反紋が入る。 翼蝶オス50.1から5 6 9センチメートル、メス50.5から5 6 1センチメートル。目先に黄色い皮膚がわずかに脱出する。以前は和名が白鳥とされていたが、1974年に発行された日本鳥学会のリストからは、白鳥族多種との混同を避けるために古白鳥へ変更された。亜種を独立種とする説もある。 アッシュコハクチョウをニアッシュに分割する説もあったが、有力ではない。アメリカコハクチョウは北アメリカ北部で繁殖する。日本へはごく少数が、冬鳥としてコハクチョウの群れに混じってトライする。全長は約132センチメートルで、コハクチョウよりはやや大きい。コハクチョウよりもくちばしの黒色の占める割合が大きく、付け根の部分がわずかに黄色である。 アシュアメリカコハクチョウとアシュコハクチョウとの交雑個体と考えられる個体も観察されている。アメリカコハクチョウは通常コハクチョウのアシュとされているが分布域が明確に分かれることと体の大きさが異なることなどから独立種とする説もある。この場合、本種の学名はシグナスコロンビューニスとなり、コハクチョウの学名はシグナスビウィキーとなる。河川、古生。 内湾などに生息する。繁殖形態は卵生。2から5個の卵を産む。放卵期間は29から32日。ありがとうございます。